はい、皆さんこんにちは。タワバルチャンネルのナビです。タワです。いつもご視聴チャンネル登録本当にありがとうございます。今日はですね、今年初のね、薬剤散布の方をですね、行っていきたいかなというふうに思いますね。まあ昨年はですね、黒点病だったりね、うどんこ病の方にね、悩まされて大変なね、バラ育成だったなというふうに思いますね。まあしかしながらね、この冬はですね、まあそういった病気もね、まあおとなしくしていると。まあ、見てもらうとですね、もう今ね、強剪定も終わって、枝だけのね、状態になっております。まあしかしながらね、黒点病やうどんこ病のね、菌はね、存在しているんで、まあ殺菌剤の方をですね、まあ散布して、春にね、病気を持ち込まないといった感じでね、まあ今日はですね、こちらのダコニールですね、こちらの方をね、散布の方を行っていきたいかなというふうに思いますね。はい、それではね、お薬のを見ていきたいと思いますけど、我が家この時期はですね、こちらのダコニールをですね、まあ使うようにしておりますね。こちらのね、ダコニールはですね、外気温が25度以上になると、薬害のね、可能性があるといった感じなんで、まあこのね、冬の、まあ、気温のね、低い時期だったりね、まあ春先だったり、まあ秋口ね、まあそういった気温がね、まあ若干低めな時にしかね、使えない殺菌剤なんで、まあ我が家ではね、この冬管理の時にね、こちらのダコニール、殺菌剤の方をね、散布すると。いったね、感じにしております。そうですね、非常によく効く殺菌剤なんでね、こちらのダコニールはね、おすすめですね。こちらのダコニールはね、希釈倍率が1000倍といったことなんで、まあ1リットルに対してね、1ミリリットルと、我が家はね、4リットルの噴霧器を使っているので、4ミリリットル噴霧器の方にね、まあ、投入して、まあ、薬剤散布の方を行うといった感じですかね。それではね、早速薬剤散布ね、行っていきたいと思います。薬剤散布を行うときはですね、肌のね、露出を少なくすると、まあ長袖、長ズボン。あとね、目とかね、口に入らないようにね、まあ、マスク、ゴーグルをしてですね、まあ当然ね、手袋もすると。まあ農薬をね、使うんで、そこら辺はね、ルールをね、しっかり守って、まあ薬剤散布を行うといった感じですかね。じゃあね、早速薬剤散布ね、始めていきます。まあ今ね、枝だけの状態なんで、こう枝にですね、振りかけてあげて、であとは株元ですね、まあ、土の上にもね、菌があるといけないんで、ふわーってね、かけてあげる感じですかね。で、こちらね、ピエール・デュ・ロンサールですね。ピエール・デュ・ロンサールの種ですね。枝にね、さーっとかけてあげて、もう上の方もね、まんべんなくかけてあげる感じですね。葉っぱがないんでね、非常に早いですね。で、土の上にもね、散布と。こちらもね、ピエール・デュ・ロンサールですね。の上にかけて、あとは枝ですね、枝にさーっとかけてあげる感じですね。今ね、1月下旬なんですけどね、もう若干ね、目の方もね、動き始めてますかね。まあ、5ミリぐらいね、伸びてますかね。非常にね、春が楽しみですね。はい、こちらね、オーキアントワネットですね。さーっとかけてね、株元もしっかり散布と。我が家ね、ダコニールの方を使ってますけど、まあ、殺菌剤はね、まあ、何でもよろしいかなというふうに思いますね。石灰溶合剤をね、使う方もいらっしゃると思いますけどね。まあ、我が家はね、こちらのね、ダコニールを使っているといった感じですね。まあ、枝の方にもね、しっかり散布といった感じですかね。これでね、春にね、菌を持ち込まないと。もう春先からね、もう病気にね、悩まされたくないですからね、しっかりね、殺菌剤の方を散布するといった感じですかね。はい。今日はね、春にね、菌を持ち込まないといったことでね、まあ、ダコニールの方をね、薬剤散布していきましたね。まあ、これでね、春先はね、まあ、大丈夫かなというふうに思いますね。まあ、我が家ね、薬剤散布開始はですね、まあ、目の方がね、3センチくらい伸びてきたらね、まあ、薬剤散布の方を開始していきたいかなというふうに思いますね。まあ、昨年はですね、3月1日がね、まあ、薬剤散布開始といった日だったんで、まあ、今年もね、それぐらいになるんじゃないかなというふうに思いますね。春がね、とても楽しみですね。それでは今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また会いましょう。さよなら。さよなら。